はい、はい今日はですねキャンプなんですけども、割とこうイタリアンで、やろうと思っております。で最近見てる YouTube がイタリアンなので、そこで収容してますので、これからここでディアボラチキンを焼き、ここでは、野菜の、これはバーベキューの定番ということですね。あとでパスタなんかも出てくる。これ本当はね、これごと上にも火乗っけて、あんまり開けない方がいいね。自分で言った。火が弱いんだよね。っていうかね、まだね燃え切ってないからこれからなんだよ。ディアボラチキンだけど辛くない。でももう行きますよ。あ、もう終わった。あ、ごめん、朝、ごめん。こちら野菜。なんかさ、向こうにいたら多くなかった？